どうもこんにちは、特化くんです、本日はですね、はい、質問いただいておりますので、はい、質問に答えるコーナーでございます、はい、では早速いきましょう。はい、はい、まあいっぱいいただいてますからね、本当ね、本当ありがとうございます。ではこちら、実家に帰省できるの、はい、はい、これ今回ね、佐藤さん書きましたけれどもね、はい、余白が半端ない。まあちょっと贅沢にいちゃいましたね。贅沢ですね、この使い方。いっぱい書こうと思ったんですけど、ちょっと、うん、はい、実家に帰省できるのか、はい、はい、自衛隊はってことですよね。絶対できますからね。あ、ね、ゴールデンウィークやらお盆やら10連休もあるし、土日についてはもう、はい、普通に言ったら毎週家近かったら、もう僕の先輩仙台の、しかも駐屯地のめちゃくちゃ近くで、うん、もう自転車で帰ってました、うん、ちょっと帰りますって言って、もうちゃもう全然帰れますから、全然帰れますから、安心してください、安心してください、ね、はい、続きましてこちら、戦闘服は現役の時のやつです。結果から言いますとね、その通りです。はい、はい、まあ、種類があるんですけどもね、うん、僕らの2型って言われてるやつですね。1型、2型、3型などありますが、でちょっとね、細かいんでね、はい、今度迷彩服についてはちゃんと説明、そうですね、させていただきます、はい、はい、じゃあ行きましょう、はい、続きましてこちら、はい、いじめは多いの、あ、これはあれなんですか、1時間番組になっちゃうじゃないですか、 NHK ですか、討論番組、 NHK の喋り場みたいなそう、いじめ多いか、でみんな迷彩服のやつがほぼ言うこと一緒なんじゃないのっていう全員迷彩服っていうあった、ないです、ないよな、ないんですよ、うん、っていうのも多分風通しがね結構いいですよ。しかもこのご時世ですよ、パワハラなんやなんやで、うん、もう大変ですよ、いじめなんかあったら。そうだね、うん、しかも自衛隊って入って9割は辞めるから、転属もあるから、うん、そう、うん、もしいじめなんかあったらたちまち広がってるからね、うん、まあ、転属が激しいから、うん、入ってきますんで、先輩がどっかの駐屯地に、転属しますが、こうね、どんどん入れ替わるからね、固定で誰かがいじめられるってことはね、なかなかないと思います。男子校みたいなの、まあ、部活面のりなんで、ご指導はあるけど、またそれといじめと違うご指導はいかなくても、まあね、うん、まあ、早くしろよとか、そうそうそう、そこそこきれいにしろ、掃除しろとか、そういうのあるんですけど、まあ、いじめではないよ、うん、じゃあ次まして、ちょっと繋がってますね、はい、こちら、教育隊で辞める人は何人ぐらい、なかなかないですよ、俺、いなかったんじゃないの、3ヶ月、6ヶ月、まあ、その中でですね、教育隊って言っていいのかな、ちょっとね、あの最速のスピード言っていいですか、僕の中で、うん、いるんですけど一人、まあ、まず来ない人はいるんですけど、初日からそれはなしね、ああなし、まず入隊するよね、そしたら1週間ぐらい縫い物なんですよ、それはね、ネームとかね、それはもうあるんですよ、そうそう、この名前を縫うとか階級とか、まあ、言ったらまあ自衛隊の仕事ではまあないですよ、そうそうそう、ただただ服をもらって生活を覚える、うん、で1週間後に判子をして、でその日からまあ自衛隊であると、うん、いうことじゃないですか、入隊式ね、判子をしたらもう決まりだからと、うん、でもう決まりだから皆さん、じゃあ、ね、反抗してくださいって言ったら押せませんっていうやついた、マジマジで、まだ名前も覚えてない感じじゃん誰なのかは知らないけど隣の班かなんかで、ああ、でトイレ行ったのかなと思うじゃん、で付き添いでトイレ行くじゃん、ずいぶんご丁寧なトイレだなと思うじゃん、班長がほら付き添いで出てったから、班長付き添ったんだ、うん、ずいぶん丁寧な門まで多く思うじゃん、そしたら反抗押せなかったっつって、縫い物がダメだったのか、まだ訓練を受けてない、そうですよ、訓練受けてない、まだなんかその仲間的な感じで、そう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 、やっぱ辞めるなんて言ったら止めてくれる、うん、だからもう簡単に辞めたらもったいないと思うんですよね、うん、はい、続きましてこちら、はい、楽しみな訓練は、まあ、いっぱいあるからね、ちょっと喋りきれないんですけど、まあ、1個あげるとするなら、うん、まあ普通に言ったら射撃でしょうかね、あ、射撃楽しみだった、絶対いいこう成績出してやろうみたいな感じで、こうで午後は整備ね、うん、そうね、いいじゃないですか、ああいいですね、僕はやっぱり盆踊り訓練ですね、盆踊りやってたでしょ、やってました、駐屯地のあの祭りで外に出て、はい、あの他の祭りと混ざるんですよ、だから仙台市だったんで、仙台市の大きい祭りに自衛隊員として、祭りに参加出し物をする、がっつり1ヶ月ぐらい振り付けしますからね、あれ、もちろん訓練の合間にね、そうそうそう、やってで盆踊りの練習して、で街中で盆踊りをやると、そうそう、あれ良かったですね、あれ良かった、そう、しかもね、だいたい上半身裸すか、そうそうそう今の時期から8月に向けて やってるんじゃない、今7月、俺だけ7月、6月から7月だったから、あのそろそろ始まってる、今もう楽しみな時期、運動出張でやってるかもしれない、運動出張はい、続きましてこちら、機密上の観点から職場結婚が推奨されるの、そうだね、まあ、結果から言いますとね、そんなことありません、ただこれが推奨された場合ですよ、はい、ワックの数が足りなすぎる
ないですよ。結構本当に先輩も同期も、はい、一般の方と結婚しております。で、機密上の観点からって言ってもね、嫁にね、機密の話をね、100歩譲ってしたとしますよね、うん、嫁多分面白くないですよ。興味ねえんだよ、銃の性能が何メートル飛んでとかね、多分筋肉に興味あると思うまだまだまだ、うん、まあ、言ったところで、まあ、嫁がスパイだった場合やばいでしょうね推奨してないのに推奨してるぐらい結婚しますから、バックとね、自衛隊はね。そうだね、まずバックがいないですからね、僕らの舞台100対1ですからね俺の舞台いないよ、取り合いになるわ、殺し合いになるはい、なことありません、はい、次の質問こちら、はい、ビジネスバックは上官と結婚するの？めちゃくちゃ多いですあるあるですよこれは。社長というか部長とか、まあサラリーマンもそうじゃないですか。サラリーマンの世界、できる先輩と結婚する美人多いよ。あ、美人な新人が入ってくる、で部長が見て、俺はできるぞと、うん、まあ、そりゃ新人だって憧れるじゃん。新人から言ってる、いや、どっちも同時かな、憧れるんで、仕事を教えるじゃん、頼もしいと思うじゃん、女性の。でちょっとわからないから可愛らしいなみたいな女子も行くわけだ。まあ僕のね、同期だったその女性の方も、うん、結局上官と結婚しましたからね。幹部ですか？幹部です。しかもあれじゃないですか、はい、当時まだ19とかでしょ。そうそうです。早いよ。早いですよ。なんなんこのリアクションは。いや、俺の同期もいたよ。どうだったの？俺の同期はもう、俺の会計だったかな。もうなんか会計結構有名だった。会計隊。幹部と結婚したんですよ。幹部とはなんか市場入ってない、その言い方。今もしてんのかな。今もしてんのかなって何？別れててほしいのかな。それあの。まずワックの時点で競争率が半端ないですし、はい、まあ、美人なんかついてここにもう1個乗ってるわけですね、うん、さらに1個上が倍率がもうさらに上がって言うてやん、ハンコを押した入隊した瞬間にもうバッ、うん、もうだから自衛官になりますよのハンコ、入隊のハンコを押す時にもう美人なワックさんはもう上官がこうもうカラカラってこう見てるようなもしかしたらあれだよ、もうさ着船の時バス来るじゃん、うん、ワック乗ってくるバス見てんじゃね、うん、もうそれ人権侵害よ本当にお見合い大作戦の逆状態よなるほど、ね、サファリだな、サファリ言ってるよ、サファリやな、だから工業高校の女子、うん、自衛隊のワックみたいなね、本当比べたらそうよ、無人島のアンジェリーナ・ジョリーみたいな無人島の時点で、うん、もうやばいの、やばいのよね、アンジェリーナ・ジョリーかいっていうそれぐらいモテるじゃあまあいろいろね、あの他にも質問ありますんでね、はい、またね近々答えさせていただきたいと思います。はい、本日はこれまででございます、はい、それじゃあまた。